それをすでに通り過ぎていた良い空気を不思議なくらいに覚えてる意味もないのになぜか不甲斐なく泣いた日のようにただ強くなりたいと願ってたそのために必要な勇気を探し求めていた残酷な運命が定まってるとしてそれがいつの日か僕の前に現れるとしてただ一瞬この一瞬息ができるならどうでもいいと思えたその心をもう一度どこへ行けどこへ行けと僕の中で誰かがたどうしようもないよ俺連れ去れいつだって目を離した君が二度と悲しまないように笑えるそんな色になるための歌サーバーが影のピースサイン転がってくストーリー